私これでしたっけ、ちょっとちょっと待って、私ってこれでしたっけ、タイって合ってますかね合ってますね、合ってますよ、うん、合ってます、うん、おはよう、ガウさん、山本えいみさん、天使さん、カピオジさん、高弘さん、スケヒラスさん、ドンテンさん、おさしびさん、オルニストさん、ユージュンさん、音速の貴公子さん、イージスさん、ミャーさん、カガミスさん、ティンバレラさん、勝利さん、こんにちは、暑いね、カピオジさん、グリッターありがとうございます、メッシさん、こんにちは、おさしみさん、ティンバレラさん、ドンテンさん、グリッターありがとうございます。なべちゃん、ひささん、こんにちは、はこおしいさん、こんにちはわいまつさん、こんにちは、どんてんさん、グリッターありがとうって言ったかな、こんにちは、こんにちは、ドラゴンさん、こんにちは、グリッターありがとうございます。私今変顔してた、え、変顔してた、無意識。勝利さん、天女熊ちゃんありがとう、ワイマツさん、バラありがとう、ヒロシンさん、こんにちは、ドラゴンさん、グリッター当たりありがとう、ナモナモさん、こんにちは、ヒロシンさん、こんにちはって言ったかな、ヤギヤギさん、こんにちは、見て、今日ご飯、パパが卵チャーハンを作ってくれました。ハラちゃんさん、こんにちは、なんかこの前普通に夕方ママと買い物行ってスーパーに帰ってきたら、台所にパパのお弁当箱に入った卵チャーハンを見つけて、めっちゃ久しぶりに食べたの、そのお弁当を、ね、ちょっとあのほら粗熱をさ取ってる最中のやつが置いてあってこれ卵チャーハンじゃないってなって、私パパの卵チャーハンマジで好きなのね、で久しぶりに 見かけて卵チャーハンを、これもしかして卵チャーハンじゃないと思って、無断で、え違うよ、全部じゃないよ、一口ね、マジこんなちっちゃいスプーン、あの普通にさヨーグルトとか食べる用のスプーン、ちっちゃいやつ、こんなスプーンを取って一口、それ一杯食べて、パパ卵チャーハン美味しいねって言ったら食べたって言われて、そうつまみ食いした、そうつまみ食いした、無断で、そうで、それ食べたら食べたくなっちゃって今日リクエストしましたっていうオチ、びっくりしたね、やめてよ。バンブーさん、シュウケンさん、こんにちは、天使さん、だるまありがとうございます、あガーリックライス近いじゃん、いいね、それも美味しそう。はなちゃんさん、グリッター当たりありがとう、しおじいさん、こんにちは、100キラありがとうございます、だるまもありがとう、バンブーさん、グリッターありがとう、しんたろうさん、こんにちは、さとしおんさん、こんにちは。そう、なんかチャーシューも自分で作ってたよ、この前はなんかハムだったけど。源五郎さん、こんにちは、ガウさん、モデル王、ライバー王ありがとう、うん、ジュンダムさん、こんにちは、おいしい、あの卵チャーハンマジでパパのが一番おいしいですね、いやいつもの鶏チャーシューじゃない、多分パパが作ったやつだからまた違うやつだと思う。勝利さん、モデル王、ライバー王ありがとうございます、ドラゴンさん、モデル王ありがとう、うん、パパ料理上手、適当なダジャレを置いて去る。七七さん、こんにちは、ヤギヤギさん、ハートありがとうございます。パパのチャーシューも取り出した、え、これ鶏肉じゃないの、パパこれチャーシューって何の肉、はい、
同じでした同じでした鶏胸肉でした。君空さん、いちゃおいちゃさん、こんにちは。私の得意料理はハンバーグです。簡単、簡単っていうかめんどくさいけど、あの量産できるね、めっちゃいっぱい作れるし、一気に、まあ、焼くの大変だけど一気にいっぱい作れる、あとあれ冷凍できる、それがめっちゃいい。冷凍できるやつ大好き。君空さん、グリッターありがとうございます。しがきさん、こんにちは。ケロタン、こんにちは。トルネオさん、こんにちは。一家で鳥でした。パパさんの作ったかな、パパさん、パパ料理上手だよ、すごい。ミッチさん、こんにちは。ノカさん、こんにちは。シャインマスカットさん、こんにちは。シュガキさん、グリッターありがとうございます。 BPM188 さん、こんにちは。おいしい、多いな、お腹いっぱいになっちゃったなんかさ、ちょっと食べてたんよ、さっき配信始める前にちょっと食べてて、で、あの残り全然食べきれなかったから、残りを配信で食べようと思って今持ってきたんだけど。ドリーマーさん、こんにちは。お腹がいっぱいだ。キッチンテーブルに置いてあったおでん食べた。おでん、どれぐらい時間が経ってたかにもよるけどね。ドリーマーさん、900回目ありがとう。食中毒ってきつそう。私多分なったことないんだけど。シャインマスカットさん、グリッターありがとうございます。モーコンさん、ナオさん、こんにちは。明太チャリさん、こんにちは。ね、本当に今日なんか長岡もあれらしいので、あのほれほれ、なんだあの30度真夏日を超えるみたいなので、そう、猛暑日って言ってた、今さっき下で、下でテレビが言ってたから、みんな気をつけて。明日は屋内です。よちくん、こんにちは。ドラちゃん、こんにちは。あ、犬の餌だったらしい。そうなんだ。でもさ、人が食べる可能性のあるものってさ、食べちゃうよね。私も食べちゃう。おしゃべり会でこれから長岡行くよ。暑いから気をつけて、お互い気をつけようね。カズさん、こんにちは。行ったかな。天使さん、だるまありがとうございます。そう、明日屋内、サンローラいいところだよ。なんか会場もなんかすごいなんかなんていうのなんか綺麗、建物めっちゃ綺麗。天使さん、だるまありがとうございます。めぐみのさん、こんにちは。出る側初なので、駐車場はマジでいっぱいあると思う。そんなに止めれなくなるってことないと思うな、サンローラは。ステンマルクさん、こんにちは。おそらくね、バスも出てますけどね、あのイベントのね、バスが出てるけど、多分大丈夫だと思うよ。そんなになんか早く行かなくても大丈夫な気がするけど。会場で飲食ブースみたいなので、サンローラはないんじゃない、多分。多分ないと思う。
サンローラは温泉のお宿みたいな、ホテルサンローラっていうところだと思う。うん、なんかいっぱい、やばい。一旦ごちそうさま。パパ、ちょっと来て。食べられないからおにぎりして。これおにぎりにしておいて。後で食べます。おにぎりして。いいんだ。じゃあまあ。はい。はい。明日お昼必要なら買ってった方がいいか。思うんだけどな。多分。うなさんこんにちは、初見さんありがとうございます。川口っていうところ、番所さん、ニックネームさんこんにちは、聖ニコラスさんこんにちは、グリッターありがとうございます、モーコンさんグリッターありがとうございます、あたりーありがとう、幼稚園児さんこんにちは、こんにちは、いろいろさんこんにちは、でもなんか少なめでって言ったんだけど、もともと持ってあった量が多くって食べれないかもって言いながら来たのよ上に。でも無理だった、やっぱりお腹いっぱいだった。白いアルパカさんこんにちは、なおさんこんにちは。なんかね、今私おにぎりにしてって言ってたんだけどさ、食べれなかった分。雪国の年金ライダーさんこんにちは。なんかあの幼稚園の実習、まあ幼稚園とか保育園の実習で、ホッチョさんこんにちは、赤池さんこんにちは、だるまありがとうございます、なおさんモデルをありがとうございます。そう、あの幼稚園の実習で、まあ、給食とか食べるじゃないですか、一日いたら。で私も給食いただいたりとかしてたんだけど、ひろいちさんこんにちは。そうなんか子供たち、なんかさ先生ってさ、そもそもさめっちゃ多いのよ盛られる量が。でも私は全然食べれないから、あもうほんとちょっとで大丈夫ですみたいな感じで、まあ、子供たちよりちょっと多いぐらいのご飯を食べてたの。おっちょさんハートありがとうございます、なべちゃん流れ星ありがとうございます。そうで、まあ給食いただいたりしてたんだけど、でもさ自分もさただ食べてるだけじゃなくてさ、子供たちのこと見ながら食べてないといけないから、まあ食べながら子供の様子見ながらこうやって食べてってやってたのね、給食の時間で。なんかまあおかわりとかあるじゃん、子供たち。普通に先生もおかわりをしてもいいんだけど、まあ子供たちが基本的におかわりするから、あのこうまあね、ある程度食べ始めてある程度時間経ったら先生が、あのおかわりどうぞとかって言うので、やっぱさおかずとかなんか汁物って結構すぐなくなるんだけど、どうしてもやっぱご飯が、白米が結構残りがちなので、普通にご飯いる人って言ってもあんまり売れないのよ、そのさばけないの。なんだけど先生がラップ出して、なんかほんとこれくらいのちっちゃいおにぎり状にして、あとちょっとなんだけどこれおにぎりいる人って言うと一気にはーいってなるの。そうおにぎりっていうその状態になる。なんか中身変わってないんだよ別に、そこに何かが入ってるとかじゃないの、白米は白米なのなんだけど、そのただ丸くなっててラップに包んであるだけで急に人気者になるの、米が。どういう原理と思って。やっぱね、なんかそのおにぎりっていうのがいいんだろうね、その状態がね。リベドラさんこんにちは。子供って結構ね白米だけで食べる子とかいるけどね、あの三角食べできなくておかずはおかずでバッて食べちゃって、あの米は米でガッて食べちゃってみたいな子いるけどね。リベドラさんハートありがとうございます。
ね、何か惹かれるものがあるんだろうね、このおにぎりの中には。ね、不思議だなって思う。ね、そうそう、白米が好きな子だったらいいんだけど、あんまりやっぱりね、ご飯とか、あと牛乳嫌いとかもめっちゃ多いから、どうやって食べさせるべきかって感じだったりとか、あとはもう遊び食べがすごい子とかだと、もう体の向きが変な方向になってて、もうどこ向いてんのみたいな子も結構いるから、そう、うん、そういう子ってめっちゃ下に落としてるのね、下に落ちたりしてるの、だって隙間が空いてるからね、ねえほらーってねえ見て下一回事実確認をさせるっていう、見てこれ、こんなに下にお弁当がどうするこれって、うん、もう一個お弁当できそうだよとか言って、おかずを食べる意味が分からなかった。え、でもそれも珍しいね、逆にね。三角食べは白米が残らないように、まあ多分そうだと思う、子供向けだよね、大人はほら別に勝手に調整できるじゃん、そうそうそう、可愛いよね、でもそうやって学んでいくんだよねと思って、ああ変な向き向いてたらここに隙間ができて下に落ちるんだなってなって、前向いて食べないとなってなるのかなと思って、成長してくれって思いながら子供ってなんでこんなに可愛いの、うん、待って、そうだ、話したいことあった、ひささんグリッターありがとうございます。昨日片貝祭りに行ったの、ちょっとパパとママと行ったんだけど、まあ、花火はめっちゃ綺麗だった、給食が家と違う味付けなのが納得できるえ、でも分かる、私もそれで給食嫌いだった、そう、なんか同じ料理なのに味が違うってなって美味しくないってなってた。カンさんこんにちは。そう、昨日ね、片貝祭りに行ったのよ。で、行ったんだけど、まあやっぱりさ、昔高校生ぐらい、自分が高校生ぐらいの時はやっぱ同級生も高校生じゃん、当たり前に同じ年だから、だからなんかその高校離れててもああいうお祭りのところに行けば友達に結構会えるみたいなっていうイベントだったのね、私にとっては。カンさんハートありがとうございます。そう、それでまあでもさ、もう私の年ってまあ今新社会人の年、新卒で働いてる年年齢で、だしまあそうじゃなくてももう結構みんな関東にいたりとかして全然友達とかいないのよ。もうわざわざそのお盆とかでもないこの微妙な時期の片貝祭りのために帰ってくる子ってあんまいないのね。そうだから まあ昨日は全然友達とかには会わなかったんだけど、私が 年少年中の時に担任してくれてた幼稚園の先生に会って、そう、すっごい久しぶり、なんかね大学入る前に一回会って、それ以来だから4年以上ぶりくらいにたまたま会って、なんかその私もうそれもすごい話なんだけど、私のそうそうそう、たまに話すんだけど、私のパパの元々のお友達とその私の年少年中の時の担任の先生が結婚したので、私が年中の時にその先生結婚するから退職しますってなって、もう大ショックだったのね、私的には。もうなんてことだと思って、私が幼稚園に行く意味ってなったの、大好きすぎて。で私もさ、大学受験、自分の大学受験の時に
私あの AO だったから面接しかなかったんだけど、面接の時にさ、大体さ、まあ、保育の学校だからさ、なんか将来先生になるとしたらどういう先生になりたいですかとか、なんか理想の先生像とかありますかみたいな話を聞かれたんだけど、その時にその先生のこと話すぐらいにはずっと記憶に残ってる先生なのね。狛犬さん、としのりさん、こんにちは。そう、それでもう今でも大好きだけど、その結婚する人がパパの友達って聞いた時、そんなことってあるって思って、そのパパのお友達の方は、まあ、普通にその先生と結婚する前、独身の時はよくうちに遊びに来たりとかしてたぐらい仲良かったパパと。で、私ももう幼稚園行ったらもうその先生にべったりで、友達と遊んだりもするけど、もう基本その先生にずっとべったりみたいな感じだったから。としのりさん、流れ星ありがとうございます。だから、あ、こういう奇跡ってあるんだと思って、で、まあ、もともと知り合いだから全然何、私が卒園してからも全然会えたし、で、大学入る前にまあね、その先生と同じ保育の勉強をしようと思って、そういう大学に行くんですっていうのを報告しにお家に遊びに行かせてもらって。狛犬さん、オリゼさん、ハートありがとうございます。世間が狭い、でもね、それは多分ね、世間が狭いパターンだったって感じ。そう、それでその時が最後だったので、もその高校じゃないや、大学に入る前に会ったのが最後で、で、昨日お祭り、片貝祭り行って、なんかさ、屋台をさ見てたの、私パパとママと3人でフラフラしてたのよ、屋台何かいいのないかなと思って。で、歩いてたらパパがおーとか言って言うから、誰って思ったら、その旦那さんの方、パパの元々のお友達の方で、誰って思って見たら、あってなって、え、ってことはってなって、チラって見たら先生がいて、あーそう、狛犬さん、流れ星ありがとうございます。そう、もう本当に嬉しかった。すっごい可愛い先生なのよ。狛犬さん、ハートありがとう。そう、ちっちゃくて、でもそれでもなんか、こんなちっちゃかったっけって思うぐらいちっちゃかったんだけど、もうほんと多分150センチないくらいの先生で、そうそう、大人になったねって、無事に資格取りましたって言ったら、よかったとかって言ってくれて、もうかわいいかわいいと思って。そう、ドラミュンさん、こんにちは。でもなんか小柄なんだけど、なんかそういうさ、こう幼稚園なんか発表とかあるじゃん、でそういう時に先生たちとかもなんかやったりとかするんだけど、もうそういう時の動きがもう誰よりも大きいみたいなタイプの先生だったの。もうそういうところも本当に大好きで、いつもニコニコしててさ、明るい可愛い先生だったのよ。私ね、その先生が結構よくしてたエプロン、今でも覚えてるぐらい印象的だった。黄色のアンパンマンがここの胸元にいる、アンパンマンとドキンちゃんだったかが胸元のここにいて、この下はなんか黄色と白のチェックなの、なんかこういうギンガムチェックみたいな。そう、ワンガオさん、こんにちは。モデル王ありがとうございます。ね、本当に会えて嬉しかったと思って。あ、昨日は常盤貴子さんが来てました。どういうって思ったけど、エプロン覚えてるって本当に好きね。本当だよね。そう、私は実習はね、隅っこ来てた、隅っこ暮らし。そう、やっぱり今の子たちはね、もうとにかく隅っこ隅っこなんで、男の子も隅っこ暮らし好きっていう子いるぐらい、隅っこ暮らし人気だね。旅レポかない、うん、なんかね、花火あげてたけど、なんかの撮影で来たことがあるのかな、わかんない、喋れないわ喋れない、姿は見てない。
ね、今度着てみる？実習コーデで配信してみようかな。なんかほんとトレーナーみたいなのにあのあれだけどエプロンするだけ、あとツインテール。ひろのりさん、かりん姫さん、こんにちは。子供の頃その先生と出会わなかったらその道を、どうだろう。でも私がいやどうだろうね。でもそれはね、でもね、活動してたからかもしれない。なんか私活動してなかったら多分もっといいとこ目指してたから、高校も大学も。だから保育の道には進んでなかったと思う。そう、みゆみゆとゆうはちゃんも肩が伸びた。あ、そうなんだ。どっかで見てたのかな、さじきかな。藤うさぎさん、こんにちは。グリッターありがとうございます。そうそう、なんかね、トレーナー、長袖のトレーナーとか、まあ半袖のこういう T シャツとか普通のやつになんかあのエプロンしてこうやってツインテールでやってて、もう顔もほんとこんな感じ、ほぼすっぴんみたいな。メイクとかしても意味ないから。エプロンとかどっかにないかな。新潟警察署隣の学校行ってた。NGT の花火上がっ、なんかゆうはちゃんの花火が上がるみたいなのが、み、あの、あそこに書いてあったよ、あの壁のとこ。まあまあ、エプロンってどこ？うん、どこ？だからまあの部屋のどこ？なんかちょっとつけてみようかな。今そういう話になったの。え？え？え？じゃあまた今度。すぐは出せないって。っていうか。なんでさ、ママがさ、マーの部屋のさこと知ってんのって話でしょ。うん、ママが片付けました。この部屋ママが片付けました。だから私どこに何があるか分かんないの。ママごめんね。ちょっと今度探しとくね。じゃあそうだ、片付けてくれました。そう、片付けられたみたいな。そうです。え、ダメ、ドア開けっぱな、ちょっとエアコンつけてるから。そう、私片付けないから、ママ片付けてくれました、ありがとう。ね、あと10分。やだやだよ、なんでさこうやって時間で終わらなきゃいけないんだろう。いやだね、許せない。なんかさ、私さ、なんか地味に186万ポイントもあんだね。すごくない？すごいことなんだけど、びっくりしてる今。イベントだもんね、インスタライブ今日はしない。喋りたいことだらけ、終われないから。それがルールの間違いない、ほんとそうだわ。あー、イベントも楽しいけど、日常の配信にも早く戻りたいですね。みんなとたくさん話したい。そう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 、みんながこうベースを作ってくれて、あのこう追いついて追いつけるようにしてくれる人もいてって、もうあの何
無駄なことなんて一つもないからね、こういうの。そう、そうそう、今日あれですから、長いですから夜80分配信、あれ80分だよね、40分と80分で120分だから合ってますね。よちくんモデル王ありがとう。今日の僕はうそさん、こんにちは、ファイトありがとう。ファイト。え、待って、明日最終日か、怖い。そう、この枠40分。カイトさんこんにちは。え、明日最終枠、最終日、早いかも。え、もうどうしよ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 う、もうか。いい位置につけてる、総6位以内。頑張ろう。あやちゃんも頑張ってる、とても。あやちゃんもきっとすごい、ドキドキしていると思うけど、素晴らしい。2枠にしたの、今日もお祭り行くから。違う、今日は行かない。なんか土曜日だしさ、変な時間にやるのもあれかなと思って。そう、お祭りは今日は行く予定はないんだけど、今日は違う予定がありますので。なんか落ちてるな、これ。パスタのやつだ。なんか落ちてる、汚ね。そう、あやちゃんね、体調万全じゃないみたいだから、なんか喉がって言ってたけど大丈夫だったかな。え、よしぷーさんこんにちは。モデル王ありがとうございます。長尾さん、マリありがとうございます。昨日も今日も他に最終日のイベントがあるからいい体験だった。あ、なるほどね、そうなんだ。今日の僕はウソさん、ライバー王モデル王ありがとう。長尾さん、ライバー王モデル王ありがとう。ありがとう、みんなどうもありがとう。トラくんこんにちは。コロナの時の喉ってマジしんどいですよね。私も結構しんどくて、しかも咳がね、もう止まらなくなんのよ、本当に。雪国の年金ライダーさん、モデル王ありがとうございます。そうそう、だからね、本当に体調をね、一番に考えてほしいけど、でもイベントもあるもんねと思って、まあ無理しないで戦ってほしいなと思いますけどね。山形かかしさんこんにちは。まだなってないってのもすごいよね。そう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 、私は去年じゃなくて一昨年の夏ぐらいになって一人で怖いよね。ママからめっちゃ連絡来たもん、生きてるって。生きてるよって電話してたけど。あ、回数かかるほどに重症になるの。うーん、私多分おそらく1回しかかかってないから。アザラシクジランさんこんにちは。モデル王ありがとうございます。喉はそんなでもなかったけど、2回目は熱と倦怠感。あー、言ってたよね、それもしんどいよね。そう、私はもう最初になんか、あー喉痛いかもってなって、あれこれコロナかなってなって、いやでも熱ないし大丈夫って言ってたら熱上がってきて、最終9度とか出て。そう、それでもう咳も止まんないし、なんかもう咳で起きるみたいな、夜寝てんのに咳が止まんなくて起きるとか、喉が痛すぎて起きるとか、起きるってか寝れないとか、そんなんだった。
和弘さんこんにちは、グリッターありがとうございます。お豆腐さんこんにちは。かかって2年近いが未だ嗅覚と味覚がなんか、そうそう、あのあれだよね、後遺症がさ残っちゃう人もいるみたいだから切ないよね。私はね味覚とか嗅覚とかは全然平気だったんだけど、あのなってる時も別に味もしたし匂いもしたのよ。まあ匂いはちょっとしづらくて、あのここに持ってくればみたいな感じだった。そうだから、あの お部屋でさ料理してて、その料理の匂いがこう遠くにあると分かんないけど、こう近くに行ってこうやって嗅ぐと、あ分かるなっていう感じだったから、多分弱ってはいたけどみたいな、全くなくはなかったのよ。そう、それでパピコしか食べれなくなっちゃって4キロ痩せて、でまた太って、でまたインフルになって4キロ痩せて、でまた太って、もう体重がもうこういう感じですか私は。3分前だ、早いな。今日はこの後準備して家族で出かけます。家族でお出かけ。そう、健康に気をつけよう、みんな本当に。だしさっきも言ったけど、今日も暑いみたいだから、風邪だけじゃなくてね、あの暑さ対策もまだまだ気を抜かずに生活しよう。早く涼しくなるといいね本当に。ありがとう、楽しんできてって。みんなもいい週末にしてね。風邪やなって感じだったけど検査したら陽性。ああね、あの軽い人もいるからね、それはいいけどね。鈴木一郎さんこんにちは。お豆腐さんマリありがとうございます。みんなお休みの日にありがとう。ミルクテイさんこんにちは。お仕事の方もねいらっしゃるかもしれないけどね、お出かけの予定がある方はあの気をつけて、ない方はゆっくり過ごしてください。私は準備をして出かけてきます。また夜にお会いしましょう。みんなありがとう、またね、ありがとうございました。皆さんこんばんは。いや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 、どうもどうも、すいません、こんばんは。あららら、すごいねこれ。はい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 、ちょっと待ってくださいよ。テロップをね打ってくださいね、私はね。忘れないように、あの自分に呼びかけるっていう。明日朝何時にしようかな、本当にちょっと待ってくれ。いやー、どうしよっかな。あー、いや、ちょっと待って、一旦ちょっと未定にします。ちょ、何時する、いやーどうしよっかな。でもなんか朝、いやー朝1時間使うのもったいないなーとか思ったり、みたいな。ちょっと待ってください。こう配信終わったら出しますね。ちょっと炊いて。みやさん、ひろしんさん、ゆたかさん、げんごろうさん、あらんさん、天使さん、アクアさん、マスルさん、カピオジさん、ミミーさん、音速の貴公子さん、ケンさん、シュウケンさん、こんばんは。グリッターありがとうございます。ごま豆腐さんこんばんは。カピオジさんハートありがとうございます。ガウさんこんばんは。イチタスさん、カリン姫さんこんばんは。トモおじさんこんばんは。ケンさん、グリッターありがとうございます。天使さん、流れ星ありがとうございます。カピオジさんハートありがとうございます。ジズーさんこんばんは。ゲンゴロウさん、グリッターありがとうございます。上杉さんこんばんは。ミミーさん、グリッターありがとうございます。ドリーマーさん、カズチンさん、お刺身さんこんばんは。アミューさん、グリッターありがとうございます。
白朗さんこんばんは、グリッタありがとうございます。シュガキさん、ダイさん、リベダラさんこんばんは、アミューさんこんばんは、グリッタありがとうございます。上杉さんハートありがとうございます。森にカエルスさんこんばんは、初めましてじゃないでしょう、こんばんは。そう、明日配信できるんですけど、ちょっと 何時にやるかと何回やろうかでちょっと迷っててっていう感じですね。今ちょっと迷ってるので、ちょっと後で終わったら出します。朝1回、夜1回かな、時間がな。お刺身さん、しゅがきさん、グリッターありがとうございます。ステンマルクさんこんばんは、マリありがとうございます。しゅがきさん、ダイさん、グリッターありがとうございます。リベドラさんハートありがとうございます。モーコンさんこんばんは、ハコーシーさんこんばんは、バンジョさんこんばんは、ステンマルクさん、ユタカさん、グリッターありがとうございます。ステンマルクさん、流れ星もありがとうございます。ちょっと待ってくれ、どこだ。お豆腐さんこんばんは、番所さんこんばんは、ちょっとかな、ゆたかさん、グリッターありがとうございます。モーコンさん、グリッターありがとうございます。森にカエルスさん、ハートありがとうございます。バンフィーさんこんばんは、ヒロシンさん、わかる、ありがとうございます。青島くんは以上より見てません。エニオスさん、ハルちゃんさんこんばんは、アランさん、エニオスさん、グリッターありがとうございます。ハムエックさん、イージスさんこんばんは、ハルちゃんさん、グリッターありがとうございます。皆さん今日はいかがお過ごしでしたか？お元気ですか？今日暑かった、本当に暑くてもうやばいんですけど、今日はなんかていうか今日この枠、あれしようと思ってたの、なんか秋服を紹介して着て、秋服を着て紹介してあれしようとしてたのってやろうとしてたんだけど、探したが秋服が一個もないっていう感じでですね、私の家に、ここに、実家に。そうだからちょっと前髪まあねちょっとペシェのイベントなのに全然ファッションのことやってないんだけど、まあ実家でしかできないことをやるっていうのもいいかなって言い聞かせて、カラオケやります。そうそうそう、まあ盛り上げるっていうのも大事なことですからね。アランさん、グリッターありがとうございます。イージスさん、ペンライトありがとうございます。リコちゃん、ココアさんこんばんは、ココアさん200回目ありがとう。トシノリさん、 HSK さんこんばんは、ハムエッグさん、グリッターありがとうございます。バンフィーさん、わかる、ありがとうございます。どこ行ってきたの今日はね、長岡に行ってきました、ライブを見てきた。お豆腐さん、マリありがとうございます。ももちさんこんばんは。そう、今日はライブを見てきました。会場がまあ暑くて、なんかすごい密度で、人が路上じゃないよ、会場で。バンフィーさん、グリッターありがとうございます。バンブーさんこんばんは。誰のライブ明日？明日は有銀で出る、今はHMC っていう名前で活動してる人なんか急に他人行儀そうと仲良くて、そう今日長岡でライブあったので、そう見てきました。ヒデさんこんばんは、グリッターありがとうございます。そう、すぐるくんです。タオルリボンの高弘さん、グリッターありがとうございます。こんばんは。バンブーさん、グリッターありがとう。実家にあるお洋服はなんちゃらって言って、以前地元のお店で購入してなかった。アベイルでしょ、アベイルでワンピ買ったやつでしょ、それしかないの。エプロンあります、見つけました。エプロン着よっか、じゃあ青森じゃないよ。おもちさん、グリッターありがとうございます。テチテチこんばんは。ダンディジョンさんこんばんは。そうそうだよ、他の出演者さんには全員敬語だけど、日向さん含めて、すぐるくんだけタメ口ですね。今更敬語の方がなんか変な感じする。テチテチココアさん、グリッターありがとうございます。え、ウケる、待って、名前書いてあるんだけど。こんな感じで実習してました。え、かわいい見て、あ、でも髪の毛結んでたけどね、
さすがに巻いたりはしてないし、髪の毛もピアスとかもつけてないし、メイクも全然してなかったけど、ほんとこんな感じで実習してました。ちょ、今日スカートだからあれだけど、こんな感じで、ここにポケットもついて、かわいいよね。そう、これがね本当に大人気で、子供たちにこの隅っこ暮らしが、これはまあ名前が分かるようにここにつけてましたけど、これエプロン別に自由で、なんかたまになんかキャラもののエプロンとかダメみたいなところもあるらしいんだけど、私が行ったところは全部別にしてなくてって感じだった。キミドラさん、ガタジエさん、こんばんは。ガタジエさん、バラありがとうございます。ハムエッグさん、レインボースターじゃなくて、これごめん、流れ星ありがとうございます。ミミーさん、ハートありがとうございます。コキンさん、こんばんは。そう、これでやってました。で、これでこうやって、ニョカさん、こんばんは。こうやってこうかな、こんな感じで実習してた。やばいよね、もうね、ボロボロだったよ、帰る頃には。朝行って、あの子供たちとおはようってして、もう帰る、自分がお疲れ様でしたって帰る頃にはもうボロボロ終わったみたいな感じだった。にょかさん、コキンさん、ハートありがとうございます。にょかさん、マリもありがとう。はるかねこさん、こんばんは。てちてち、レインボースターありがとう。そう、そんな感じでございました。だからね、働いてる先生って本当にすごいよ。いや、ボロボロにされるってわけじゃないんだけど、やっぱね、体力勝負だから、うん、疲れるし、そうそう、そりゃまあやっぱね、子供の体力と、そんな、あの、なんていうの、子供の体力とね、いくら20代とはいえ、まあ大人の体力じゃ全然違うし、そうね、すごいすごいことですよ。しかもほら、子供たちもさ、見て若いってわかるじゃん、この人若いってわかるじゃん。だから遊べる先生だっていうのがわかるんだよね。この人走れる先生だってわかるわけよ。だからもう容赦ないし、そうそうそう。カズーさん、こんばんは。ハムエッグさん、ハートもありがとうございます。上杉さん、新入隊110人目ありがとう。子供だからあちこち触らなかった。そんなになんか抱きついてくるぐらいだったかな。スケヒラさん、こんばんは。さっき村上さん、こんばんは。レインボースターありがとうございます。キツネさん、こんばんは。そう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 。トラくん、こんばんは。いや、でも可愛いですよ、本当に。さっき村上さん、マリありがとうございます。そう、可愛いし、そんな疲れ、もう疲れるけど、あの、まあでも楽しいよ、楽しい、全然。子供たちがいる間は全然楽しいかな。 BPM188 さん、こんばんは。キツネさん、レインボースターありがとうございます。そう、なんかね、なんかね、でも私最初の実習以外は結構楽しかったかも。やっぱあの、朝起きて行くっていうのがもうそれがもうしんどいぐらいで、あとはまあ帰ってきて日誌書くのがちょっと嫌だなみたいな感じだったけど、普通にもう行ってしまえば全然って感じだったかな。あとやっぱ前半はきついね。10日間くらいあって、前半戦はきついけど、後半はもう、あ、終わっちゃうってなる。不思議と。何時から何時まで、場所によるけど、何時から何時までだったかな。8時、5時とか、だったかな。8時5時だったような気がする。ヤケルさん、こんばんは。ニックネーム差し入れた111人目ありがとう。赤坂剛さん、こんばんは。ケイタさん、初見ですって言ってる。キツネさん、アゲーありがとうございます。赤坂剛さん、流れ星ありがとうございます。花火月さん、こんばんは。キツネさん、ハートありがとう。
5時、あ違う、私の勤務時間が5時だよっていう意味ね。保育園とか自体はもうちょっと遅くまでやってると思う。私の方が先に帰ってるとかあったもん、あの子供たちより、私より先に帰る子供ももちろんいるけど、私の方が先に帰ってるっていう子たちもいた。だから帰らないでって言われてた、ずっと。可愛くない？帰るよと思いながら。慎太郎さんこんばんは。花火月さんハートありがとうございます。コキンさんレインボースターありがとうございます。藤うさぎさんグリッターありがとうございます。そう、帰んないで帰んないでって言って、あの離れてくれないから、じゃあ一緒に帰るとか言って、そう一緒に帰るって言って、先生のお家帰るって、うんとかいう子いるけどね、たまにうんじゃないんだよとか。のぶーさん、やさはるさんこんばんは。実習生は勤務時間は厳守、まあなるべく時間内に返してくれようとはするよね、あの先生は。だからもう本当に過ぎたとしても本当数分だよね、その子供たちとの攻防のその数分ぐらいで、なんかそのなんていうの、大幅にみたいなのはないかな。テラさんこんばんは。そう、明日帰らないで、帰ります。ごめんなさい、帰ります。明日ね、どうしようかな、なんかっていう感じ。これさ、今日これつけてやんの、まあこれつけてやった方がいい。いた、ん、そうで、今日はライブ行って、結局片貝花火また行きました。見た、4尺も見て帰ってきた。まあこれで本当に夏が終わりだなって感じでしたね。おじやはね、あれですから、片貝が終わったらもう夏終わりみたいな感じですから。そう、あ、そうそう、明日アクスタ売ります。20個くらいあります、在庫が。で、あるんですけど、1つ2200円で、私が売りますので、私が手渡しでお渡しします。そして買ってくださった方は握手ができます。ただ私しかいなくて、剥がしとかいないので、まあ、一言二言ぐらいな認識でお願いします。まあさすがにね、アクスタ1個式でお願いします。まあさすがにね、アクスタ1個買って30分喋るみたいな人いないと思う、式でお願いします。まあさすがにね、アクスタ1個買って30分喋るみたいな人いないと思う、さすがにね、アクスタ1個買って30分喋るみたいな人いないと思うんですけど、そう、まあね、せっかく川口まで来ていただいてあれなので、ちょっとね、いつものイベントとはまたちょっと違う感じになるんですけど、まあ特別ルールとして1個2200円で、私から手渡しさせていただいて、その後に握手をさせていただきます。写真とかサインとかは明日はなしで、すいませんけどお願い。え、何も触ってないんだけど、マウの配信止まってる、ちょっと見て、え？電波悪い？え？何？え、リアルタイムで見れてる？え、なんか戻っ、もう何？絶対 Wi-Fi じゃん。怒ってる。止まってね、止まってるよ。
え、今治った治った行けてんのかな。あ、大丈夫だって。うん、もうとりあえずいいや、ありがとう。はいはい、すいません。ちょっと待ってね。任天院さんこんばんは、メッシさんこんばんは、豆の目さん、ひろのりさんこんばんは、バンブーさん知り合いで112人目ありがとうございます。すいません止まっちゃった。さとまささんこんばんは、へへって書いてる、こんばんは。テラさんあげありがとうございます。タスクさんグリッターありがとうございます。そう、ちょっと待って、物販のとこから行こう。明日川口のイベントが あってそこで司会をやらせていただくんですけど、終演後に物販をやります。でそこでアクスタを販売します。で在庫が20個くらいあって1個2200円になります。で、まあ、買っていただいた方には私が手渡しでお渡しします。で、その渡して握手をさせていただきます。で、写真撮影とかサインとかはなしで握手のみで、まあ時間も限られていて物販の時間もそこまで長く取れないというか、物販の時間自体がそんなに長くないので、まあ一言二言ぐらいな認識でいていただけたらいいかなと思います。で1個2200円なんですけど、なるべくお釣りが出ないように持ってきていただけると非常にありがたいなという次第です。はい、あ、新潟の、あれは長岡市になるのかな、長岡市の川口なんですけど、しゅうさんこんばんは、ひろひろしさんこんばんは、部長さんこんばんは。何時から、始まりが12時、11時半オープンの、12時スタートです。どこ、テラさんハートありがとうございます、シャインマスカットさんグリッターありがとうございます、タスクさん流れ星ありがとうございます。ひろひろしさんグリッターありがとうございます。けいちゃんこんばんは、グリッターありがとうございます。アクスタ売る時間、5時に終わって5時半とかかな。多分って感じ。そう、販売は終演後、すべて終わった後で、イベントに参加してない方はおそらく買えないです。そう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 、他の人も物販してるところに私も入れてもらう感じ。部長さんグリッターありがとうございます。そうだから明日イベントに参加される方向けのになりますので、そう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 、あ、なるほどね、埼玉の川口なら川口市ね、明日暇だから一緒に行こうか。そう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 、あれです、新潟東
という感じです。よろしくお願いします。まあ後でちょっとまたアナウンスも出しますけども、そうだね、大抵うんあげようかな。公開されてんのかな、されてたらあげます。あいまつさんこんばんは。あガウさんありがとう。あいまつさんバラありがとうございます。はい、まあそんな感じになります。多分ね物販の時間30分くらいしかないような気がするんだよね。ちょっとわかんないんですけど、はい、あの川口とかが、あの川口っていう川口のあのゆるキャラがいるんですけど、川口とかがあの X で多分ポストしてるんで、今日あたりそうあのそういうの見てみてください。ちょ私も後で出します。はい、そんな感じです。最終枠もちゃんとやります明日ねそう本当にみんなもすごく大変だと思うけど、ちょっとすいませんがよろしくお願いします。はいっていう感じです。まあお釣り全然出てもいいんですけど、あのなるべくっていう感じですね。なるべく出ないと助かるかなっていう感じでございます。はい、よろしくお願いします。はい、ということでじゃあ配信やりますかね。よいしょー、配信やりますかねってずっとやってるんだけど、お釣りは周り歓迎ダメよ、 OK じゃないのよ、釣りはいらないぜじゃないのよ、もらってくれもらってくれ。ちょっと待って、何やった、あやばいやばい、なんか変なお気に入り登録みたいなしちゃった。エプロンしてエプロンしてんのおもろいな。何がいいかな、声が出るかなっていう。まあそこ何歌ってたっけ、ちょっと待てよ、どこ行った、あった、じゃあこれで行こうか。ちょっと48じゃないけど5個買えばお札、そうだねそうだねそうだね、ニーズ感ある、本当。あやばい、待って待って、ひろのりさん新ネタ113人目、ありがとうございます。 お釣りも手渡しですか、おもろい、お釣りも手渡しだよそりゃそりゃそうだよ、置いてこうやってなんかトレイみたいなのに、すいませんここから取ってくださいって言って豆の目さん流れ星ありがとうございます。一日で顔がよりしゅ、いや本当に嘘、診察で払うとおってなる、いや別にまあまあ見たよもう診察は、うん、だから逆にこっちのお釣りが診察っていうパターンも全然ありえるから。アッキーさんこんばんは、大阪さんこんばんは。そう電子マネー使いません、あの現金のみでお願いします。はい、じゃあ行きます、ちょっと恋愛ソング行きます。思ったことなかったけど、あなたのこと
なたの魅力に見つめ合った日から始まった二人のストーリー触れた唇あなたのものよいつだって離さないでね愛してるよなんて口にねして言えないから胸の奥で書き続けてる臆病なラブレターぎこちない会話懐かしいね沈黙の間必死に探した言葉照れながらつけてくれたブレスレットは今日も私といるよ一人落ち込んでた時バレないようにしてたのにすぐに電話かけてきてくれた優しい声に涙が出たんだうまくいかない日もあなたを思い出すとなぜかどんなことも頑張れたんだよ不思議な魔法みたいでしょあなたとこれからもずっと一緒にいたいから胸の風みたいだなこれはひどい恋煩いなんだな出会ってから今日この日まであなたのこと忘れた日なんてないずっと見つめ合った日から始まる豆の目さんこんばんはありがとうございますこんばんはじゃないよ音符ありがとうチキンカツさんグリッドありがとうございます慎太郎さんハートありがとうございますとしのりさんペンライトありがとうございます流れ星もありがとうガッティさんこんばんは音符ありがとうございます豆の目さん新ネタ114人目ありがとうありがとうございますこれ可愛いよね曲ね慎太郎さんハートありがとうございますガッティさん流れ星ありがとうハートもありがとう山形かかしさんこんばんはこれまこさんの歌ですね山形かかしさんグリッターありがとうございます白いアルパカさんこんばんはそう巻きね取れてるねもうほぼ取れてるもう湿気がねもう今日暑くてダメですしかもなんかあのじわじわ暑いみたいな感じだったの今日そう取れちゃいますねもうそう高いなんか高くないところもあるんだけど高いところもねあるからねそうなんですでもこれめっちゃ好き可愛い曲だよね
シンクレアさんこんばんは。明日天気悪いのもねえ、明日さ髪の毛巻きたいんだよね。巻きたいんだけど、なんかさ前回のさ雷光寺もさ天気悪くてさ、てか暑くて、うわーでも負けるかな、どうしようどうしようって感じ。巻いて出て持っていくかなアイロン。そう前回は巻かなかった、そうもう諦めて巻かなかったのよ。そう屋内なんだけど、ま、家から車に乗るときにも外に出ちゃうじゃん。だからさもう私そういうのでもダメなの、雨とか降ってると。そうだからちょっとどうしようって感じなんだけど、まあいっか、とりあえずちょっとまあ直前に巻く方向でって感じで、はい、いきます。そう私ね本当に直毛すぎて、髪の毛が、髪質がもう直毛みたいな、癖が直毛なの。だから水にちょっと当たるともうおしまいなのよ。豪雨なの明日マジ。ちょ来られる方はあの足元に本当に気をつけて来てくださいね。ひささんこんばんは。じゃあちょっと久しぶりに歌おうかな。あすかさんこんばんは、お疲れ様です。アイロン持ってくわ。ちょさこれさ脱いでいい、なんかさおかしくない、なんかさ今来た人 何を着てんのってなるから、ちょ脱ぐね。スカワさんレインボースターありがとうございます。よいしょい、よいしょい、はい雑な感じがね。そうまたいつか、ちょまたそういう配信の時にやるわ。そういう配信ってないって言わないけど、そう室内でよかったね、確かにね。ダンディジュンさん新衛隊115人目ありがとう、初めて嬉しい、ありがとう、やったね。よしじゃあ行きます、2曲目。8月の枯れた夏の終わりが
スカーさん、クリスタルコーちゃんタワー3つもありがとう、ありがとうございます。そうエプロン着てた。お刺身さん音符ありがとうございます。ゆきしずくさんこんばんは。流れ星ありがとうございます。お刺身さん音符ありがとう。スカーさんレインボースターもいっぱいありがとうございます。まごころさんこんばんは。100キラ流れ星音符ありがとうございます。イーストさんこんばんは。認定員さん音符ありがとうございます。真心さん流れ星合ってるね、ありがとうございます。イーストさんハートありがとう。カズさんこんばんは。ちょっと待って待って、ちょっと待って待って、なんかちょっと待って。ヒサさんグリッターありがとうございます。スカウさんクリスタルクマちゃんタワーありがとう。ちょっと待って、やばくない、ありがとうございます。すごい、ありがとう。すごいよん、ちょっとやった、待って200万ポイント乗った、嬉しい、すごすぎる、やったやった、ありがとう。何歌おっかな。やば、あなたとクリスマスイブとか歌いたいけど時期外れすぎるんだけど、まずハロウィンだよね、まずハロウィンだよね。ハロウィンナイトとか全然9月だけど、ちょっと待って、ハロウィンナイトってどこ。春の魔法に日差しは変わって、人も街も明るめに着替えた、風に誘われ気づけば4月に、4月だっけ、4月じゃないよね、気づけばし、え、なんだっけ、知らずにちょっと待って、黙ろう。僕は口ずさんでいた、ちょっと待って、なんだっけ、ハロウィン遠い昔の記憶の彼方に、ちょっと待って、どこ、あ、ノエルの夜とかいいね。あたたたたた、まさふみさんこんばんは。え、ちょっと早いかもって言われてる。ミルクテイさんこんばんは。ちょっと早いって言われてる、ハロウィン。じゃあ君メロにしよう、今も歌ったから歌い始めたから、いきまーす。人も街も明るめに着替えた、風に誘われ
知らずに僕は口ずさんでいた。遠い昔の記憶の彼方に忘れかけてた二人のフェバリットソング、なぜこの曲が浮かんだのだろう。突然に愛しさはいつもずっと前から準備してる。ノイズだらけのレディオが聞こえてきたんだ。時を越え忘れてしまったのだろう。新しいものばかりを探して今の自分に問いかけるようなあのミュージック。偶然はいつも教えてくれる意味があると。思いがけない未来眠ってた恋が目を覚ます。甘いメモリー慎太郎さん音符ありがとうございます。確かにこれね、マックスがカップリングで入ってたので。なおさんこんばんは、音符ありがとうございます。慎太郎さんも音符ありがとう。8年半前だって震えるね。スカマさん、クリスタルクマちゃんタワーいっぱいありがとう。そしてレインボースターもたくさんありがとうございます。慎太郎さんも音符いっぱいありがとう。真心さん、流れ星ありがとうございます。これめっちゃいいよね。私これ結構好きだな。 MV もねすごい豪華で、あのお着物がねすごいなんか綺麗な印象でした。
ひろひろひろさん、グリッターありがとうございます。私の声質に合ってる？本当？ちょっと高いけど。あ、本当だ。12時あと30分ですよね。よね、うん、合ってます。あと30分です。今日ねこの枠長いんで、はい、まだまだお届けします。よし、行きましょう。え、全然こう縛りとかじゃないんだけど、あのね、女性の曲ってもうそうなる。めっちゃお腹鳴るじゃんか。私、ケイちゃんこんばんは。そう、あの女性のね曲って大体こうなりますね。うん、男性アーティストの方が私は全然歌いやすい、正直。ケイちゃんグリッターありがとうございます。じゃあ行こう、じゃあ行こう。じゃあ行こうだよ。やばい、もうこれ余計なこと言っちゃった。健康もこなさんこんばんは。男性のやつだと何だろう、バックナンバーとかかな。あと有名な人とかだと嵐とか、そうとか、あと何だろう。あ、え、すごーい。5位バイバイみたいな。え、すごすぎるんだけど。オカピーさんこんばんは。ヤスさんこんばんは。すごーい、やばいね、びっくりしちゃった今。すっごい大きい声出しちゃった。いやー、ちょっと待って、いきますね一回。騒いだバーベキュー、あいつと彼女はいい感じだね。君と僕は仲が良すぎて冗談ばかり言ってる。真面目な顔をお互いするだけでなんだか恥ずかしくなる。ハッシュタグ
レインボースターいっぱい、レインボースターいっぱいありがとうございます。カンさんグリッターありがとうございます。スカウさんクリスタルクマちゃんタワーもありがとう。カンさんハートありがとう。シンタロウさん音符ありがとうございます。リーダーさんブアイソーラッコさんこんばんは。ユタカさん新エタ116人目ありがとう。よいしょちょっと待ってよ。原島さんこんばんは。めぐみのさんこんばんは。オカピーさん慎太郎さん音符ありがとうございます。山崎パンさん初見さんこんばんはありがとうございます。オカピーさん音符ありがとう。慎太郎さんハートもありがとう。スエンさんペンライトありがとうございます。たけさんこんばんはハートありがとうございます。あみほちゃんこんばんは。あみっちさんの代打出てありがとう。みほちゃんハートありがとう。バロンジュニアさんこんばんは。慎太郎さんハートありがとう。カピオジさんもハートありがとう。タムヒロさんほらペンライトありがとう。慎太郎さん流れ星ありがとう。ハートもありがとう。あちょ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 いちょいミスターさんこんばんは。大好きな俺とマーナーって恥ずかしい恥ずかしいとか言ってる。なんかいいねありがとう。ドリーマーさん流れ星ありがとうございます。すごいんだけど4位やばい。ちょっと待って待って待ってどこどこどこ。ファミマ寄るよって気をつけて。国広さんこんばんは。やばすぎるんだけど。はぁーちょっと待って一回待ってちょ待ってなんかさちょっとあれ歌っていい。なんかちょっと違う感じのちょ男性いくわ。じゃあなんか今日はあれですかとか言われてるんで今日は高音縛りですかとか言われてるんで男性も歌いますわ。男性アーティスト全然いいですよ全然いいですよ。未来さんこんばんは。あ広告使用ボーナスですごいそれ何すごいそれすごい当たってる。でも当たってるんだもんね素晴らしいよね。いやちょ私の喉のためにもちょっとこれマジ明日声ガッサガサとか笑えないからね皆さんこんにちはって言って嫌じゃん。ちょっとカレーライスさんこんばんはハートありがとうございます。そう嫌なんで。しかもサントピアかなんかの時も私声なんかやばかったんだよね。なんか喉すごい変でなんかちょっと喋りにくかったの。そうだったよね確かね。あれ何だったんだろう風邪かな何だったかで喉の調子すごい悪くて。そうなんか治りかけだったけど治りきらずに本番を迎えてしまって。そうなんです。しかもあの時まだ金髪だったからね。金髪ってかなんか金髪茶髪みたいな感じだったからずっと喉おかしかった時だったのかな。何だったんだろうなんか忘れたけどなんか調子悪かったんだよねすごく。はいってことでちょっとじゃあ歌います。ちょっと喉を休めます。
僕はきっとただの友達の友達。たかがチヂミに向けられた笑顔があれならもう恐ろしい人だ。君を惚れさせる黒魔術は知らないし、海に誘う雪も車もないでも見たい隣で目覚めておはようと笑う君を会いたいんだ。今すぐその角から飛び出してきてくれないか。夏の魔物に連れ去られ僕の元へ生まれた星の元が違くたって偶然と夏の魔法とやらの力で僕のものになるわけないか。焼けた肌がよく似合うよう学好きな人だ。キスをする時も君は背伸びしている、頭を撫でられ君が笑います。ダメだ何一つ買ってない。いや待てよそいつ誰だ。会いたいんだ今すぐその角から飛び出してきてくれないか。夏の魔物に連れ去られ僕の元へ。君が他の誰を気になっていたって偶然と油かたぶらな力で僕のものに。この胸の焦りに身を任せ遠くへ走ったとして、実は僕の方が悪いんで。夏の魔法的なもので舞い上がってましたって。怖すぎる落ちばかり浮かんできて、真夏の空の下で震えながら君のことを考えます。好きなアイスの味はきっと会いたいんだ。今すぐその角から飛び出してきてくれないか。夏の魔物に連れ去られ僕の元へ。生まれた星の元が違くたって偶然と夏の魔法とやらの力で僕イエーイイエーイ。20分じゃないか、30分か。もう一曲歌えるな、びっくりした。菱山六辺さんこんばんは。目治りました、ありがとう。慎太郎さんハートありがとうございます。直人さん初見さんこんばんは、遅くなっちゃってごめんなさい。ひろひろさんこんばんは。慎太郎さん音符もありがとうございます。ガウさん定期コメありがとう。流れ星もありがとう。風呂太郎さんこんばんは。慎太郎さん音符ありがとうございます。ミラーボールもありがとう。まー、あ、ちゃん本当にうまい、嬉しい
嬉しいです。歌うの好きだから嬉しい。慎太郎さん、エンジェルクマちゃんありがとう。ドリーマーさん本当ありがとうございます。慎太郎さんもありがとう。ブライスさんこんばんは。ポイポロさんこんばんは。やるじゃん、ありがとう。埼玉のしゅんさんこんばんは。あ、じゃあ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 もうじゃあちょっと今日はこれで終わろう。ちょ待ってよ、もう全然見つからないよ。なんて読むんだろう。ルースさん、ルースさんかな。こんばんは、いきます。これ歌ってちょっと喋って終わろうかな。すごいんだけど、ちょっと待ってよ。4位だって、すごすぎる。よし行こう。Hello everyone, let me introduce him. Dear friend of mine, he said he's got a story to tell. We're gonna watch your story. は素直に聞くよ。だから怒らないで一緒に帰ろう、ベイベー。何があったの？ちゃんと言ってよ。僕は君の虜さ。いつも不器用なあなただけど、負けちゃいそうな時はそばにいてくれる。前が君の気を引っ掛ける罠さ。もう何してもダメな僕だけど、君だけは離さない。ドキドキ瞳もポロポロ溢れる雫も抱きしめてみせるよ。君が欲しいからキラキラ描く未来、どんどん過ぎる今。そんな君が好き、追いかけるから諦めないよ。まっすぐな気持ちほっとけなくて、ベイベー、独り占めするよ。わかってるでしょ、僕は君の虜さ。急に迫るあなたの優しさ、たまに寄り添っちゃうから困らせないで。前が君の気を引っ掛ける罠さ。 Yeah, 本気だなんて見せないけど、君だけは離さない。ドキドキ瞳もポロポロ溢れる雫も抱きしめてみせるよ。君が欲しいからキラキラ描く未来、どんどん過ぎる今。夢は叶うかな、そんな君が好き。一緒に過ごした気持ちに振り向いてみませんか。近くに来てずっと目を見つめて、ドキドキ瞳もポロポロ溢れる雫もずっとそばにいてくれたから、恋が走りました。キラキラ描く未来、どんどん過ぎる今。夢を叶えよう、そんな君が好き。
ありがとう。慎太郎さん流れ星ありがとうございます。 N ちゃまこんばんは。初見さんありがとうございます。慎太郎さんハートもありがとう。これはね、日誌さんの曲です。めぐみのさんグリッターありがとうございます。ひでさん音符ありがとう。ちかさんこんばんは。かずつーさんこんばんは。 HP ありがとうございます。慎太郎さんミラーボールもありがとう。虹もありがとう。番所さん深夜第117人目ありがとうございます。やったね、ありがとう。ドリーマーさん音符ありがとうございます。けいちゃん深夜第118人目ありがとう。順調に増えていて嬉しい、ありがとうございます。慎太郎さん音符もありがとう。イエイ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 、ありがとうございます。あと8分あるね。なんか歌えそうだな。なんか短めの曲ないかな。短め短め。ちょっと喉終わりそうだけど、明日何時に起きるか分かんないのよ。ちょっとまだ決めてない。ちょっと後で出します。大抵よし、じゃあこれで終わろう。ちょっとこれで終わるのおもろいけど、そう、朝と夜やります。明日はそう、ただ2回か3回かちょっとまだ決めてないので、ちょっと後ですぐ出します。じゃあ行きます。応援してみんな。春の制服スカート揺らしガードレールをぴょんと飛んで、君は全力走ってゆくよ。風は後から追いかけてゆくよ。どうしてこんなに眩しいんだろう、どうしてこんなに切ないんだろう。僕はきっと恋をしている。桜舞う日差しの通過から遠くでいい、何にも始まらなくていい。息を弾ませ空を見上げて、汗の雫をそっと拭った。青になったらまた飛び出して、ポニーテールがジグザグ揺れる。桜の木花びら散ろうとも、この地を振り向かなくていい。気づかれず永遠に僕は
死ぬ。あーやばい。あ、すいません、どうもどうもありがとうございました。慎太郎さん、ニックネームさん、おっぱいありがとうございます。慎太郎さん、流れ星ハートありがとう。スカワさん、デカレインボースターありがとうございます。慎太郎さん、グリッターもありがとうございます。ドリーマーさん、慎太郎さん、おっぱいありがとうございます。まずいまずい。埼玉のカタツムリさん、こんばんは、音符ありがとうございます。頑張ったね、喉ね。しかもいい時間。ペシェ太郎さん、こんばんは。やばいね、大事にしなきゃね。ちょっともう喋んない今日は。はい、ということで皆さん、明日はいよいよ最終日、そして最終最終日、ガチイベ最終日、リアイベ司会となります。みんな本当にありがとう。1週間一緒に走っていただきまして、明日最終日でございます。なんとか6位以内で終われるように頑張ります。楽しくね、終われるようにしたいと思いますので、皆さん最後までついてきていただけると非常に嬉しいです。本当に、はい、明日ね、ちょっといろいろありますので、後でまたガチイベのタイムテーブルと明日の詳細といろいろ出しますので、そう、恒例のてんこ盛り最終日、すみません、本当に申し訳ないね。わざとぶつけたわけじゃないんですけどね。そう、ちょっとはい、頑張っていきたいなと思いますね。明日ちょっと朝配信やると思うので、そんなに多分早朝ではない、なんか5時とか6時とか、なんかそんなあれじゃないので、あれ、うん、なんか そこまで心配はしないでほしいんですけど、そう、まあちょっと後でまた詳しいのは出したいと思います。すごいよね、4位だって嬉しいよ、みんなありがとう。食らいついてるよ、すごいよ、本当に頑張っていきたいと思います。それでは皆さん、ゆっくり休んでください。また明日お会いしましょう。ありがとう、おやすみなさーい、また明日。